今日なんですけど、はい悩みがあって、はい。最近いびきが気になるっていうお客いびきさんが結構悩んでる方が多くて、整体でどうにかなったりするんですか？いびきだと、最近だとこうレーザーを当てて、いびき改善みたいなのをするっていうのが流行ってるらしいんですけど、それもやっぱり費用が結構かかってしまうっていうのと、あとは何回か通っていく必要があるので、レーザー当てるのもいいんですけど、整体で改善できることもあるので、教えてください。はい、ぜひ、ではちょっとセルフケアの方ですね、3ステップでお伝えしようと思います。